どうもタクタクです。マインクラフトポケットエディション、本日もやっていきましょう。本日はまずちょっと待って、プレイ、はい、プレイして、ここから前回作ったお家が見えます。うん、ここから見るとあれだな、結構いろんなところが見える、で、畑もね、ちょっと作りまして、こんなに広くなりました。で、今回何をやるのかというと、前回言っていた、炭鉱、廃鉱ですね、廃鉱探検をしようと思ったんですよ。しようと思ったんですけど、あの蜘蛛の巣状に入り組みすぎてて、ちょっと最深部が結局分かんなくて、その動画を丸々没にしてしまいました。はい、というわけで今回はですね、何をするかというと、廃校には行くんですけど、もう丸々作り変えてしまおうと、廃校を丸々作り変えちゃうぞというのをちょっとやってみたいと思います。なのでちょっと今日すごいですよ、装備が。ほら、土もあればパンもあるし、なぜかベッドと磁石、バケツ、レール、いろいろあります。でもちょっと長期間潜って、とりあえずなんか地上に出れるようなルートを確保したいなと。多分方角的にはあっち方向に続いてるんですよね、あの廃校の道が。おそらくそんなに迷わなければあっち方向のどこかに出れるようなね、なんか いいなみたいなもう片言だな。よし、じゃあ行きましょう。これどっから行けばいいかな。よいしょ、よいしょ。このままね、水で行くなんていう流暢なことはやらず、はい、よし行くぞ。楽しみだ。廃校に入るときはいつも楽しみなんですよ。ただもう一回もうボツになっちゃった動画がちょっと悔しくてなんでボツにしたかというと、あのグダグダすぎたんですね。でちょっと中の内装も変えてみました。はい、見て見て、この一人でまた寝る前にいっぱいやっちゃった感。なぜか就寝に着こうとしてから2時間ぐらい寝れなくなったっていうようなお部屋がこちらです作り込みすぎてしまいました。はい、であっちにいつかレールを伸ばしたいという思い。そしてこっちにはなぜかベッドが何個もあると。なんかベッドが多い方がなんだろう、拠点っぽく見えるかなみたいな。なんかマルチもできるみたいなんでね、ポケットでしょ。もしかしたら誰かとやるかもしれないし。じゃあちょっとね、まずは、はい、トロッコに乗って、いざ廃校へ。ピューン。いや、何回やっても気持ちいいね、これはね。ヒュン。ヒュン。で、今回からね、こちら、十字が見えてると思うんですけど、リスナーさんから教えてもらいました。操作しづらいならこういった十字を使うといいですよみたいな。なんだっけな、スピリットなんとかっていう名前なんですけど、まあオプション見ればわかるか。よし、じゃあ作っていきましょう。はい、というわけでちょっといろいろね、なんかやってきたんですけど、改造してきたんですけど、この先をずっと行くとあるところに出れるようになりましたので、ちょっとただね遅い、トロッコのスピードが遅いんで、リスナーさんから教えてもらったパワードレールをちょっと作ってみたいと思います。って言っても、作ってちょっと試しているんですけど、全然数が足りないんですよ。こういうレールですね、全然数が足りないんで、ちょっと何個か作っていきたいと思います。何個くらいあればいいかな、64くらいとりあえず作ってみようと思いますので、はい。これだけの材料を作って6個しか作れないんですね。ほら、レールは16個も作れるのに。うわぁ、結構、金がいるなぁ。ちょっと足りないかもしれないけど、まあそこは考えてやっていきましょう。よし、できたからちょっと再開しよう。危ない、ちょっと。あ待って。行っちゃった。行くぞ。シュイーン。
2台同時に押せるんだ。ほう。あ、当たった。乗ってる。引いちゃった。引いちゃった。どっか行っちゃった。トロッコあった。なんじゃそりゃ。なんじゃそりゃ。待て待て。ちょっと。焦った。焦ったよ。いなくない？どこ行ったんだろう、スケルトン。スケルトンどこ行ったの？あ、いた！そんなとこにいた。勝負！勝った！あ、いた！そんなとこにいた。勝負！はぁ、びっくりした。最も乗れるんだ。知らんかったわ。はぁ、焦ったー。はい、なんとか、廃校の中をくぐっていって、ちょっと廃校自体に終点がないので、多少ね、上にこう、上がるような穴を掘りながら、つなげたんですけど、結構、俺、結構これ力作ですね。ちょっとパワードレールとかもリスナーさんから聞いてつけたのと、あとは結局このゴールがねどこなのと、で結構活用できるさ、あの移動先じゃないかなというとこまで移動できますので、では行きましょう。さあちょっとパワードレールが足りなくて、この最初のとこね全然パワードレールないんですけど、よし、ここから結構ちゃんとパワードレールを張っている、見ててください。はい、でここはなんですけど、ここはね降りてくる力でね、ここパワードレールいらないんで、ここは張ってないんですけど、こっちから、はい、こうだ、はい、来ました、廃校、廃校内、あ、モンスターがいる、モンスターがいる、でもシューン。こうトロッコはすごいね、トロッコのこの速さでゾンビも襲ってこれまい。これ仮に当たってもね、さっき交通事故みたいなこと起きたんですけど、なんかすり抜けてきましたね、止まらないです。結構敵のね脇つぶしみたいのしなきゃいけないかなと思ったんだけど、意外とそうでもなく、シューン。さあもうすぐゴール、もうすぐゴール、上がってって上がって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 て、はい、ここがゴールですね。じゃん。まあ今のところ何もないんですよ、ただトンネルの入り口しかない状態なんですけど、さあ、ここはじゃあどこだというとですね、方位磁石があるな。方位磁石を見ると、あっちにね、拠点があるんですよ。ただ、ちょっと高すぎてわかんないよね。低すぎてわかんないと思うので、ちょっとこの石か何かを使って、よいしょ。ちょっと、雲さん邪魔だな。ここをちょっとジャンプして、位置を確かめよう。よいしょ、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 よいしょ。もっともっと、もっと上行こう。起きた！はい！じゃーん！こんな感じの風景が広がってます。わかるかな？ちょっと微妙にわかりにくいんだけど、この点わかる？この、ちっちゃいこの、この点。この点が多分、目印の松明のブロックなんで、あの辺が拠点。で、リスポーン位置が多分この辺なんですよ。で、磁石もね、方位磁石もあっちだよっていうのを指し示してるんで、まあ、間違いないと思うんですけど、まあ、これだけ地下を移動してきたというわけなんですね。早いのか遅いのか、ちょっと早いのか遅いのかわかんないんで、多分今のでタイムが出たと思うんですよ。ちょっと歩くのとトロッコ行く、どっちが早いかちょっと検証しましょう。ほっ。てか、編集の時しかもう検証結果わかんないんだけど。さあ行こう。この方位磁石を元に今移動しております。さあどっちが早いのか、地上を行くのと地下を行くのではどちらが早いか。あれ、これ待って、地上の方が早いかもしれないな。あ、地上の方が早いかな。ちょっと微妙。あ、待って待って、あ、エンダさんこんにちは。
エンダーさんよく出るな。すっげえ瞬間移動。エンダーさんぐらいの瞬間移動力があれば、僕もあんなトロッコ作る必要ないんですけど。あれ？ちょっと待って。あ、ここまで移動してきた意味。あ。こんな感じだ。はいはいはい。ただいま。どうなんですかね。これは、良かったのかな？移動手段として。まぁちょっと正直ね、微妙な感じなんですけど、まぁ安全にね、夜とかあっちを行きたいっていう時は、こう、トロッコガーって行った方が、早いのかもね。わかります。感覚的には歩いた方が早かったね。あー。もうちょっとこう、一直線のルートなら、あれだったのかもしれないですけど、途中でちょっと、駅とか作ってみようかな。なんかこのままじゃ、このトロッコを作った意味がない。トロッコを作った意味がない。なので、まあそうですね、どっか、中間駅で、こっち方面みたいなのを、なんかどっかで作れればいいなと思ってます。で、ここはね、ほんと、本拠点なんで、ここを基準にして、まあいろいろね、こう、世界中を旅して回るというような感じですかね。はい。という感じが、今回のこのトロッコ。廃校の中を改造して、トロッコのルートにしたということになりました。はい。どうしようかな。次回ちょっとあんま考えてないんですけど、できればそろそろね、この世界、この、僕この水回りの、まあ、初めてトロッコでちょっとすごい遠くまで行きましたけど、もっと遠くに行きたいと思いますので、次回できれば冒険したいな。もしかしたら家を建てるかもしれない。ちょっとわかんないですけど、次回になってみるとわかんない。はい。というわけで今回もご視聴いただきありがとうございました。またお会いしましょう。バイバイ。動画を最後までご視聴いただきありがとうございます。タクタクのチャンネル登録がお済みでない方はぜひチャンネル登録をお願いします。スマートフォンの方は動画の下のこちらのボタンをタッチ、パソコンでご視聴の方は動画下のこちらのボタンをタッチしてください。タクタクは合計3チャンネルを運営いたしております。フリーゲームを実況するタクタクチャンネル、いろいろなゲームを実況するタクタクチャンネル2、顔出しをしているタクタクの日常チャンネル、今ご紹介した3チャンネルの詳細は動画説明欄をご覧ください。またツイッターもやっておりますので、更新情報やタクタクのつぶやきに興味のある方はぜひフォローをお願いします。それではまた違う動画でお会いしましょう。ではまた。